大人の世界にこそ。はい、留学ごとくオンラインですね。本日で6日目、プレイ始めて6日目になりましたね。一応パソコンの方とあとスマホの方でも、プレイ開始しまして、許可とかも、ちょこちょこやってまいる、やってます。でね、まあ、ダイヤの方は、一回も使ってないんで2617貯まりまして、お金はまあ、ちょこちょこ強化とかやってるんですけども、まあこんな感じですね。で、ちょっとやっぱりストーリーをやっていかないと、なんかもらえないプレゼントとかも、課題とかもあるみたいなんで、まずストーリーの方を進めてまいりたいと思います。今度は第3章になりますね。ちなみにキャラクターストーリーっていうのは、ガチャとかで、キャラクターをゲットすると、そのガチャの出てきたキャラクターの人物のストーリーが始まるみたいですね。キャラクター別に。だからガチャもやっていかないと、このキャラクターストーリーっていうのも解放されないみたいですね。はい。まずメインストーリーの方やってまいりたいと思いますけども。3章、真実。真実。1万5000、まだ、余裕でクリアできると思いますけども。はい。今ね、2万6000まで増えてます。三章、真実。警察までも、なんか、オウミとグルーになってるって感じで、カムラ長。お。ああ？おやすさんを殺せだ。俺にんなこと言うたらいい時をしてるじゃないか。この謎の男がね、そういうこと言ったんですよ、二章の終わりで。落ち着け。まずは最後まで話を聞くんだ。この人、警察の人ですね、北村って。目の前にいてくれりゃぶん殴ってやれたのによ。ふう、失礼。少々言い方がまずかったですね。まあ、ミスター X みたいな謎の男ですけど。この町から近江を追い出すこと、それが私の目的です。その手っ取り早い手段が荒川の殺害だと考えています。ですので別の手段でも構いません。どういうことなんだろうな、それはな。荒川親分がなんか鍵を握ってんの。ですから春日一番さん、改めてお願いを、近江連合からカムル町を取り戻してください。結果的に近江からカムル町を取り戻せば OK ってことなんでしょ。殺さなくてればね、殺さなくても断ったらどうなるんだよ。あれ、断るんですか。近江を追い出すだのなんだのに興味はねえ。てめえとおしゃべりしてる暇はねえんだよ。それは困りましたね。知るか、あばよ。ああ？なんだてべら。お、そのミスター X のこれ差し向けた。そうだね、はい。このまま、はいそうですかと返すと思いますか。お願いを聞いていただけないのであれば、残念ですが死んでいただきましょう。やれるもんならやってみろ。はい、まあ、この辺はね、まだいけると思います。強化もしてますんで。よっしゃ、一応やってる。13年、はい、この辺は全然楽勝ですよ。引いて出さなくて。やりやったな、元気なんだろ。はい。上出来だな。ここに出てくる人が MVP っていうかね、その戦闘で一番活躍した人なんですけども、なるべく真島さんにね MVP 取らせてね。そうするとね、絆値っていうのがあるんですよね。今最後に出てくる、あ、出てこないか。残念だったな X さんよ。俺を殺したければもうちょっとマシなやつを連れてこいや。じゃあな。まあ、まだやってくれたのね。おい、まだよ春日。ふっ、情報通りの男ですね。え？いいんですか？行かせてしまって。大丈夫。彼は協力しますよ。必ずね。我にはとてもそう思えませんが、思えませんよ。この人はこの X の正体知ってんのかな、北村はね。はい。ここでダイヤもらってね。はい。こういうふうに MVP でね。絆値っていうのが上がっていくと、その人のエピソードみたいなのが解放されるみたいなんで、どんどんこれ上げていきたいんですよね、真島さんとかね。でも結構毎回このメンツでやってるのにこれしか溜まってないですからね。なかなかこの絆値上げるっていうのは、何度も何度も戦闘繰り返すしかないみたいですね。
一応ストーリーは1個クリアしました。派遣で新しい、あ、エビスヤンに派遣できるようになりました。ほう、エビスヤンね、うん、派遣も、やってますけども、まずはちょっと2章やってみましょうか。あ、2話、ね、スタミナ5しか使わないからね。まだね、今までスタミナが使い切ってなくてどんどんレベルが上がってるんで、ね、上限もどんどん超えてる状態ですけど、はい、2話。あとこれがね、相手のね属性なんですよ。だからこの場合は心で言った方が、まあ、じゃんけんで言うとね、アイコが勝つしかないじゃないですか。だからそういう風にして選んでいく感じですけど、だからできれば心の属性のやつでいきたいんですけど、お、結構なんかでもスケットさんが強くなってるぞ。みんな私の最高マジマさんでね5000いくつなんですけど、あ、俺ももっと強化頑張んなダメだな。こう見ると、あ、小牧さんいるじゃないか。じゃあこれ使えば、まあすごく戦闘が多分楽になると思うんで、行きましょう。やっぱな、みんなやってるな、はい、だだっぴれえとこだな。出口はどこだ。また、失礼します。お戻りください。あ、まだいんのかよ。邪魔するなら手加減しねえぞ。またか。まあ何度も来ると思ったけどね。決めるぜ。取ったかな、なんとか。さて次行くぜ。はい、結構相手戻すんだね。なんかちゃちゃってやっちゃうね。おい、出口はどこだ。あっ、で気失っちまってるな。こりゃやりすぎだぜ。それにしても何階建てだこりゃ。えらく高いビルみてえだな。エレベーターは止まってやがる。となると階段か。いい運動させてくれるぜ。はあ、階段で上がってくる。また出てそうだな。じゃあな、一番何階段だか分かんないけど、行くまでね。はい、あ、喧嘩ベルトってのくれたぞ。くそ、あー、くそ、降りても降りてもキリがねえ。何階建てなんだこれ。ここは、ああ、おい待てかすが。ああ、北村か。こっちは忙しいんだよ。また今度にしてくれや。お前も事情を知れば X の言うことも分かるはずだ。ああ、なもん興味ねえよ。俺はおやすさんに早いとこ出所の挨拶してえだけだ。まあでもな、その17年前と状況が変わってる感じはもう、また来たよ、やっぱりな。ああ、うるせえな、どけっての。しつこいね。喧嘩や喧嘩。どんどん行こう。まだ出て、あ、でも、3体出てくるんだな。3軍。まあ、というわけでね、第3話までフレンドガチャを引いてみようかな。フレンドガチャ、 FP ガチャっていうのかな、フレンドポイントガチャっていうのかな、うん、まあこういうただのやつでもね、引かないとね、キャラをとこれ増やしていかないとストーリーが解放されないみたいなんですよね。でこれ見た感じ、このまあなんだかわかんないこの DJ 風のやつと錦山はこれなんか出るっぽいんで、引く価値あるかなと思って、8000まで溜まってますんで、ね、これちょっと引いてみたいと思います。あのね、レバーを下ろせっていうのがね、赤文字だと熱いみたいで、赤、青、白の順かな、なんか熱いあるみたいです。あとカットインが入れば当然熱いとかね、いろいろあるみたいですけども、いきまーす。はい、ガチャの演出の、うん、前みたいにあの竜のやつとか出てくると、まあすごい熱いとか、なんか長いといろいろ。レバーはまずこのレバーを下ろす、あ、白だからダメだ、熱くない、うん、フレンドだからね、うん、これで下ろして赤が一番熱いです、確か。オーラみたいになってます。あ、気持ち、あ、ダメだ。あ、長い。熱くなってきたぜ。あ、熱くなってきたぜってのも赤だと熱いとかなんか。お、金あるぞ。金あるぞ。よし。ちょっと。でもこれね、素材の場合もあるんですよね。キャラクターとは限らないんですよ。これ、こういうやつ。こういうやつも混ざってくからね。あ、これ初めてのやつ。見たことないな。はい。はい。これ、はい、うん、今のところ素材ばっかだぞ。カムロップっていうね、はい、オリジナルキャラクター。よし、赤、
はい、これいきましょう。キャラクター来い。残念。こういうことなんでね、フレンドガチャのね主なものはね、もう一回ぐらい引いてみっか。じゃあはい、いきまーす。来てよ、はい、レバーを下ろせが、まず色がね、色大事だよ。さっきあのバチバチって入った、ほら赤来たよ。これ熱いやな、これ。で、さっきみたいに竜のやつが入ったりすると、いいとか、なんかいろいろあるみたいで。あと、最後に、カツが一番があのガラス叩き破るやつがあると、もう、SR か SSR か確定とかってなんかあるみたいです。いきまーす。ガッチャンコ。ほら、これ。熱いよ、今度。2段階入ったよ。金か。さっきより熱いかなと思ったんだけど。新しい人できたよ。どんどん新しいキャラが欲しいよ。日野翔太郎、はい。ゲイリーバスターホームズ、はい。キャラ多いぞ、今回。アラセ、はい。これ、竜眼ごとけでも。刑務官斎藤ね。はい。森屋、本屋さんの、コンビニか。さあ、行きましょう。来たぞ。いいぞ、はい。なんだ、こういうもんね。こういうもんなんだね。わかりました。フレンドガチャっていうのはこんなもんだっていうのがね。なんかキャラクターなかなか出ないんだ、いいのは。まあでもたまにガチャのあの演出を見るだけでも楽しいんですけどね。あとはまあ、ちょっと、今のところガチャを引く予定はないですね。まあ、当然あの、桐生さんとか出てきたときに、引きたいじゃないですか、やっぱり欲しいんでね。そのためにちょっとダイヤを貯めとこうかなって、もう。キリュウさん多分ね、もったいぶると思うんで、なかなか出さないと思うんですよね。多分最初ね、道島大吾とかね、その辺のちょっと、その辺のキャラクター出てくると思うんで、いつ目が多分5000ぐらいまで溜まってると思うんで、その時に一気にね、突っ込もうかなと思ってます。はい。まあそんな感じで、こう、今日はこの辺でやめときましょうかね。まあキャラはね、さっき引いたのでも全く増えてませんけども、今のまあ、全然ですけどね。総戦力 17,900。そうか。フレンドさんを入れるからか。4体だと 17,900 ですね。今こんな感じですね。これ解放してる、星がこれ1個だと1個解放してるようだっていうことらしいんですけども。まあこんな感じ。まだまだですね。まあね。まずは、まじまさんがね、ここまで強くなってるんですけど、結構攻撃となんかバランスがいいのかな。単体攻撃とかあんまりしないんでね。どっちかというと、この、錦とかがね、いつも MVP を取る感じになってるんですけども。まあ、また引き続きやってまいりますんで。というわけで本日はこの辺で終了です。次回もお願いします。さよなら。